こんにちは、ボイスロイドのゆずきゆかりです。こんにちは、クリスマス。そんなの普通の人同じように過ごしたし、あんなの日本の商業主義が生み出した虚構だろ。浮かれてる奴らの方がバカだし、子供じゃあるまいし、いつまでそんなイベントで一喜一憂してんだよ。キズナあかりです。それでは本日のニュースはこちら。悲し方、女さん、肝をたとキスするくらいならイケメンに殴られた方がマシだった。とあるツイッターアカウントでのアンケート結果が話題です。女性に質問です。あなたがイケメンに殴られると、肝をたとキスするのを選ばなければいけない場合、どちらを選びますか？結果は、イケメンに殴られる方がマシ、25.9%。肝をたとキスする方がマシ、5.8% でした。この情報、クリスマス明けで弱った肝をたさんには辛すぎるでしょ W。あかりさんだってクリスマスは一人で過ごしてたんでしょ。ああ、これは私が悪かった。ごめんなさい。トランプ買ったんだ。これ終わったら一緒にババ抜きで遊んでくれる？少しだけですよ。ありがとう。ネット民の反応は、イケメンに殴られるのはドラマチックな悲劇だが、キモオタにキスされるのはただのトラウマだからな。小池百合子にキスされるのとガッキーに殴られるの、どっちがいいかって話。は、百合子から、キスされるなんて、ご褒美だろ。2割にかけてキスしまくるわ。こうして新たなジョーカーが生まれたのだった。ただ、この質問自体が適切でないという意見もあり。そりゃ便器にキスするか、少し痛い思いをするかどっちか選べって言われたら、少し痛い思いする方を選ぶわ。ダメージが釣り合ってないやん、イケメンに骨折させられるぐらいにせな。これ、キモオタとキスをすると、キモオタに殴られる、どちらを選びますかと聞かないと意味無いやろ。どっちにしろキモオタの扱いが散々でくさ。ということで当チャンネルでも、YouTube 上でアンケートをしてみました。男性に質問です。美少女からの攻撃で、利き手の人差し指と中指を突き指されると、ブスとキスするを選ばなければいけない場合、どっちを選びますか？結果、美少女に突き指されるが 67%、ブスとキスするが 17% でした。おかしいよ、こんな結果。確かに、先ほどの女性から取ったアンケートと同じような結果になりましたね。意外といえば意外かもしれません。なんで、女性の方が 15% しかいないんだよ。このチャンネルの視聴者層の90割は、16歳から24歳の可愛い女の子のはずだろう。そろそろ現実を受け入れよ。そしてその後、もう一問質問しました。男性に質問です。ブスからの攻撃で利き手の人差し指と中指を突き刺されると、ブスとキスするを選ばなければいけない場合、どっちを選びますか？その結果、ブスに突き指される 58%、ブスとキスする 23% という結果になりました。たとえ殴られるのが美少女だろうとブスだろうと、ブスとはキスしたくないということがわかりましたね。どうしたんですか、あかりさん。女性の方の割合が増えてる。ただの偶然だと思いますが。そうか。きっとアンケートを重ねるごとに、この動画の視聴者層が女性に染まっていくに違いない。どういう理論だよ。よし、それじゃもう一度アンケートを取ってみよう。カタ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 。ほらやっぱり、この動画視聴者のメイン層は女の子だったんだ。なんだよこのアンケート。このチャンネルは、投稿者20歳の JD、視聴者は16歳から24歳の可愛い女の子、出演者は15歳の静岡県民である私と、一緒にババ抜きで遊んでくれるゆかりさん、よりの楽園はここにあった。そうですか、よかったですね。まあ、キモオタだろうとイケメンだろうと、キスしなければいけないという選択肢は、やっぱり抵抗があるかもしれませんね。殴られるのは受け身の行為ですが、キスは半分能動的な行動です。それを嫌う人もいるのでしょう。つまりイケメンとキモオタを互いに殴らせて、仲直りのキスをさせれば純愛で解決ということ？純愛過激派の理論はよくわからんな。それでは最後に謎かけを。エッチなキスとかけまして、プリンと解きます。その心は？舌、カラメル。ご視聴ありがとうございました。